歩かなくて済む。猿がいた。びっくり。びっくり。猿様。びっくりだよ。猿さん。ごめん。ごめん。怖いんだけど。撮っていいかい？怖いんだけど。猿さん。どうにかして。ああ、目合わせちゃダメ。目合わせちゃダメ。そうさせていただきます。ごめんなさい。怖い怖い。帰ってきたら熊が怖くてこっち歩いてるけど、猿も怖かった。大崎まで2キロだそうです。で、13番の時、標高が1271メーター。はい、2キロ歩いてきました。平坦な道なんで楽ですね。ああ、綺麗。日が当たって綺麗。ああ、綺麗だね。やっと日が差してきたよ。綺麗。目的の船の駅まで1キロあります。ああ、先長いね。中禅寺湖。ああ、周回線ほど25キロって書いてあるね。
日はようこそご乗船くださいまして誠にありがとうございます。これより湖畔の名所をご案内しながらお供をさせていただきます。どうぞ奥日光の湖上遊覧をごゆっくりお楽しみください。お祭りされております。ご祭神は大名口の御他にお二方の神様がお祭りされ、1200年余りの歴史を持ったお社でございます。は自分の力考えから閉鎖した。
英国大使館別荘記念公園。今日は登山の格好じゃないからいけるよ。開かれてますね。すごい。どっから入るんですかね。ここかな。あった。失礼します。こんにちは。あ、ごめんなさいね。どうぞこちらで、はい、共通券ですね。はいこちらで靴の方を脱いでいただいて、落ち着いたので、お願いしております。すいません。こちらの方1階と2階ございますので、ご自由にご覧いただけます。お写真も大丈夫ですか。ありがとうございます。お邪魔いたしました。いい体験ができました。